態度ではない優しさに溺れてただけ。はい、ゾウヒレでございます。もう今日ね、実はライブがありまして第45夜ということで、ということは45ヶ月間続いてるってことですよね。実際どんなことやってるんだっていう人、要はだから、2人で何かやってるっていうのはね、実際具体的にどんなことやってるのかなってまだわからない人もいると思うんで、まあ、簡単に説明すると、構成はシンプルです。福田ひろやのギターと坂本映像のボーカル、まあそれプラス、福田ひろやのコーラスという形なんですけどね。いつもコンバットギターズさんの、浮間船戸にありますホールをお借りして、8時から9時半までの90分間やってます。だいたい演奏曲はだいたい10曲ぐらいなんですけれども、まあオリジナル曲だったりとかカバー曲、洋楽 J-POP いろいろやってます。見どころとしては僕も自分でギター弾いていろんな歌を歌ったりとかしてるし、いろんなギタリストと一緒にやったりとかするんですけど、福田ひろやのアコースティックのアプローチっていうのは非常にユニークでというか、やっぱりなんかこう僕らの周りのね、そのボーカリストやギタリストもやっぱり、ひろや君のギターがすごい好きな人が多くて、それはなぜかっていうと、そのなんだろう、エレキでこう歪ませてピッキングアームネックスをグイングン出したりアームプレーをやったりとかする、そういう派手な、とこだったりとか、こうソリッドなバッキングのメタルなギターがすごく、ね、あの有名ですけれども、実はアコースティックギターでの、ひろや君のプレーっていうのは本当になんか、そう弾くんですか、そう攻めるんですかとかっていうところがすごく新鮮だし、まあ、彼の独特の、ギターアプローチなんだと思うんですけど、そういうところがまた僕の自由な歌と僕も基本的に、ジャンルこだわらず、それこそ中森明菜から工藤静香だとかね、あとはまあ洋楽も、ポリスやったりとかいろいろ、やってます。でそれをなんかこう単なるカバーでなく2人のアイデアでこう一つの、我々での料理した曲に持っていってるんで、一曲一曲がすごい楽しいと思いますよ。そんな感じで、最小限の楽器と、歌声で、一つの曲をどう、昇華していくかっていうところを目指してやってます。なんで純粋にこうその場の雰囲気を楽しみたい人ももちろんだし、特に楽器やってる人なんかもね、一度ぜひ見に来てもらいたいなと思う。ボーカル目指してる人、ギターを目指してる人なんかもぜひ一度見に来ていただければなと思っております。この2人でやるからこそ、まあ、こういう音楽だろうなとかっていうものとは全くちょっと違うスタイルなんですけれども、さっき言った、福田ひろやのユニークなアコースティックギターのアプローチと、いろんなタイプの曲を歌ってきた坂本映像の、作るオリジナル曲もすごいかっこいいんで、それも期待してください。ということでね、まあ百聞は一見にしかずではないですけども、まあ、一度現地で遊び来ていただければ、この45回もね、45ヶ月も続いている理由がなんとなくわかるんじゃないかなと思います。これからもずっとね、100回200回続けてい、くつもりでいますのでね、そのうちのどれか1回にでも遊びに来てくれれば僕たちはすごく嬉しいです。そして僕たちの音楽も、どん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 オリジナル音楽も出していきますんでね、どっかでそれを触れた方は、ぜひそれを生で見てここに来てくれたら嬉しいと思います。そんな映像ひろや、これからもよろしくお願いいたします。